きました。しっかりとコロナ対策がされておりますね。受付は代表の方一人ということなので、行ってきます。カフェが山頂にできたみたいですね。時間あったら行ってみます。はい、チェックインして今からですね、小屋付きサイト兄に向かいます。なんかもう皆さんチェックイン早すぎるな。1時前に入ってるだろこれ。はい、着きました。小屋付きサイト兄ですね。こんな感じです。目の前が富士山で、いつも泊まってる弟がこちらですね。本日は違うお客様がね、宿泊される模様ですね。じゃあ早速入ってみますか。緊張しますね。なんとなくね、もう写真とかで見てるんで知ってるんですけど、外にデッキがあってね、そこはね、ん？鍵が、あ、いいけど。はい、お邪魔します。おー、なるほどね、なるほどね。ここにシャワーがあって、シャンプーとかはなしですね。まあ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 。そして二人分のベッドがあって、かわいいなこれ。エアコンあって、トイレもあるので、トイレは、トイレこれか。もうちょい引きで撮りたいんですけどね。トイレこれですね。ウォシュレットついてます。綺麗でしょ。で、こんな感じで、こんな感じです。これ部屋の中で全然楽しめちゃいますね。最大何人泊まれるかな、5人か6人かな、無理すれば。コンセントが2つあって、ここにね、おしゃれなね、雨の日でもいいね。これここで飲む、たまらんな。そして大きめの冷蔵庫とシンク、換気扇もある。わー、いいね。でっかい、これはでかいわ。ゆっくりできそう。そして、あ、ここのこのおしゃれな鍵を外すとですね、こっから外に、あれ、よいしょ、結構重いね、デッキで。この景色でございます。じゃあ荷物入れちゃいますかね。パパッと準備終わりましたね。コテージは本当に楽。あの、まだね、日差しがかなり暑いんで、とりあえず日が暮れるまでは他のものは用意しないで、あとはゆっくりしたいと思います。こんな感じですね。マジで暑いで、今日ね、あの、予約いっぱいっぽいんですよね。なんでこんな混んでるんだろう。なんかカフェがねできたそうなの で、しかも月曜と火曜日のみのオープンで、この山の上、前はなかったんですけどね、少し遠いんですけど、今から行ってみようと思います。いや、暑いんですけどね、風自体は冷たくて涼しいので、歩いたらすごく気持ちいいですね。そして何よりね、私に似合わないこの天気ですよ。ではね、カフェの方に向かいますわ。こっから上ですね。意外にね、距離があるっていうね。これ結構急坂。想像以上にきつい。睡眠不足の私には応える。そしてこの暑さ、これ30度ぐらいあるな。今の暑さは暑すぎる。ピンクのドアがありました。ここ突き抜けてもうちょい、なんかだいぶ
キャンプサイト増えるんですかね。整地してますね。すごいこれ増えるんだな。まあ人気ありますからね。まだか、まだ少ないのか。着きました。景色がやべえ。ちょっとお店の方がね、人がいるのでなかなか映せないんですけど、景色だけでもぜひ見てください。こんな感じですね。中にギリギリ無理かな。こんな感じですね。帰りもね、なかなか急ですね。これ滑るんで気をつけた方がいいですね。まあ、これからきっとね、舗装はされていくと思いますので。下に戻ってきました。で、飲み物をね、今買おうとしたら、うわ、蜂がよ、でかいのがよ、近寄ってきてよ。でね、ウィルキンソンのジンジャーエールがあるんですよね。なのでまた次回もしここに来た時はハイボール買ってきます。木陰で富士山を見ながら飲むお茶、うますぎる。部屋着きました。暑かった。涼しすぎる。いやー、今日は本当にいい天気、幸せでございます。はい、やっと一息つきました。今からですね、このビールを飲んで、仮眠取って、まあシャワー浴びてですね、ほったらかし温泉行って、で、それから夜飯の流れですかね。そちらは後編でお送りしたいと思いますので、よかったらですね、概要欄の方をチェックしていただいて、また後編を後日アップしますので見ていただけたら非常に嬉しいです。では前半は一旦ここで失礼させていただきます。よかったらチャンネル登録、高評価ぜひよろしくお願いいたします。では一旦失礼いたします。バイバーイ。マックスバリューの肉屋は富士牛タン。全部うまい。